昨年、山口県内では113件の住宅への侵入による盗難被害が発生し、そのうちおよそ 74% の住宅が鍵をかけていませんでした。今回は身近にできる防犯対策についてご紹介します。山口県警察宇部署隣にある生活安全ふれあい館は、身近な犯罪事故を防止するためのさまざまな情報を発信し、防犯について気軽に学べる施設です。ほら、このように怪しい人物が2階に上がろうとしています。こうして住居に侵入していくんですね。こちらは模型の家を舞台に、泥棒が侵入する手口やそれを防ぐ手段を特殊映像で紹介しています。こうした映像を見ると、改めて防犯に対する意識をしっかりと持つことが大切だと感じますね。生活安全ふれあい館では、防犯用カメラをはじめ、近年被害が急増している嘘電話詐欺から身を守るための機器なども展示してあります。実物を見ながら、その使い方や効果を知ることができるんです。住宅侵入による犯罪被害に遭わないため、私たちが気をつけることは何ですか？はい、まずは住宅侵入の手口や現状、対策を知ることが大切です。一般的に犯人のおよそ7割が侵入に5分かかると周囲の目を気にして諦めると言われています。防犯性の高い補助鍵をつけたり、センサーライトやカメラ付きインターホンなどの設置も効果的です。また在宅時や短時間の外出でも自宅の鍵をかけること、長期不在時は郵便物や新聞などの配達を止めること、 SNS に自宅を不在にしていることが分かる写真をリアルタイムで載せないことなども大切です。最近では家族構成や資産状況を聞き出そうとする不審電話も増えています。一人一人が日頃から防犯に対する意識を高め、実践することが大切です。まずは鍵の施錠から、できることから始めましょう。防犯について気軽に学べる生活安全ふれあい館の利用は無料です。皆さんのご来館をお待ちしています。住宅侵入による被害から身を守るため、日頃から防犯に対する意識をしっかりと持ち、外出時の鍵の施錠などできることから実践しましょう。